カプコンカフェ。はい、こんにちは、ちじさです。今回はカプコンカフェに行ってきましたので、写真を添えてレポートしたいなと思います。カプコンカフェとは、カプコンゲームの中から一つをテーマに限定メニューやグッズを展開し、ユーザーがゲームの世界を追体験することを目的にしたキャラクターカフェのことです。場所は埼玉県にある JR 武蔵野線越谷レイクタウン駅に直結しています。今回はマネージャーさんと行ってきました。6月の14日までモンスターハンターダブルクロスをテーマにカフェが展開されており、限定メニューはもちろん、店内は可愛いモンスターハンターのキャラクターで埋め尽くされておりました。まず入り口で迎えてくれたのは60センチメートルくらいかな、大きなニャンコックが出迎えてくれました。そして店内の様子です。ちなみに撮影の許可はいただいております。店内は至る所にモンスターハンターのぬいぐるみが散りばめられています。ちょうどね、右に見えるのはくんちゅうですね。机の上にくんちゅうがいます。そして席の方に目をやると、目が光っているアイルーがお肉を頬張ってますねクッションもあるので実際に使ってみることもできます。そしてかわいいアイルがね、恨めしそうにこちらを見てました。はい、では店内のメニューを確認してみましょう。その前にこちらカプコンのオリジナルノベルティ。なんとこのカプコンカフェ、食事をするだけでオリジナルのグッズがもらえるんですね。オリジナルフードかデザートを注文でランチョンマット、オリジナルドリンクを注文でコースターがもらえます。コースターは全部で8種類でランダムでいただくことができます。選ぶことはできません。そしてこちらがフードメニュー。オータルバカナンの野菜バーニャカウダと迷ったんですが、ちょうどお腹がペコペコだったので、まあ、我らが天使マリンカちゃんが演じるミルシーちゃんをモチーフにしたミルシーの満腹ハンバーグプレートを注文しました。マネージャーさんはラオシャンロンの討伐クエストハンバーガーを注文しました。しかしね、それが後に悲劇をもたらします。そしてこちらがデザートとドリンクのメニューです。今回デザートはスルーしてドリンクをいただくことにしました。私はラテアートをしてくれるカティちゃんのアイスラテに。実はラテアートは初めてなのでめっちゃワクワクしました。マネージャーさんは静電主ライゼクスを注文。紅茶ベースの爽やかなドリンクらしいんですけど、この青白い光っていうことで頭にかなりハテナマークがついてました。そしてドリンクを注文しましたので、早速届くコースター、かわいい、私の大好きな色である茶色とピンク、しかもカティちゃんとミルシーちゃんの方ね乗っててめっちゃテンション上がりました。ありがとうございます。そしてこちらがランチョンマット。後ろにバルファルク飛んでますね。家に持って帰って壁に貼りました。まあ壁に穴は開けれないんですが、賃貸なんで壁に貼りました。そして来ました、カフェラテじゃなくてカティラテ。いや、すごいですね、ラテアート。これどうやってるんですかね、めっちゃ可愛いです。そしてお待ちかねのミルシーの満腹ハンバーグプレート。いや、再現率高いですよね、ほんとこれ。ちなみにカティラテの方は普通にカフェで出てくるアイスカフェラテって感じで、ちょうど暑い日だったのでもうさっぱりしてて美味しかったです。ちょっとね、やっぱり可愛いのでこうストローを刺すのに抵抗はありました。まあでも美味しくいただきました。そしてミルシーちゃんの満腹ハンバーグプレートも非常に美味しかったです。やっぱね、ハンバーグにチーズは大正義だと思うんですよ。人参も柔らかくて甘かったです。見た目以上にね、ただ量があったのが誤算で、あ、ちょっと少なかったかも、もしかしてって思ったんですが、まあギリギリ完食できたっていうぐらい量は多かったです。しばらく動けなかったですね。
そしてこちらが青年主ライザックス。ガチでね、ガチで光ってました。氷の中にね、何か入ってるみたいです。ちょっと気になりすぎてマネージャーさんから奪って飲んじゃいました。で、何が入ってたんだろうな。これわかる人います？この青い光。ちなみに味は、マジ神でした。甘い紅茶って感じで、紅茶トロイムと、あとなんだろう、ちょっと、バカ舌なんでわかんないんですが、とにかくめっちゃ美味しかったです。お腹いっぱいじゃなければマネージャーさんの分取っただけじゃなく、もう一杯自分用に頼むっていう感じだったんですが、まあでもこれは本当におすすめです。一回行く機会があってね、甘いのが大丈夫な人はぜひぜひ飲んでください。私の一押しは青年主ライゼクスです。そして私からライゼクスを奪われたマネージャーさんが注文したのはこちら、ラオシャンロンの討伐クエストハンバーガーです。これね、でかいの、でかい。普通にマックのハンバーガー3個分ですね。マックのハンバーガーより大きいんじゃないかな、これ。なんかマネージャーはちっちゃいハンバーガーだと思って頼んだみたいで、目ん玉ひんむいてました。ハンバーガーちぎってもらって3分の1ぐらい、1個の3分の1ぐらいいただきましたけど、めっちゃ美味しかったです。まあ、女の子が、これだったら一つで二人分でいいんじゃないかなと思います。ちなみにこれ手添えてますけど、離しちゃうと、こうなります。支えられないの、ラウシャンの。自分で自分を支えられない。店員さんが立ちませんでしたとか言ってたんで、もしかしたら普通は立つけど、今回我々は怠け者のラウシャンロンに出会ってしまったのかもしれません。ちなみに量は多かったですが、ちゃんと美味しく完食しました。二人ともお腹いっぱいになりました。これ席の後ろにありました。リオレウスと体験？体験ですかね。ドット調のイラストね、すりガラスに塗られてて非常に感動しました。そしてこれは左がロックマンと右がなんだ？これちょっと誰なんですかね、わかんないです。カプコンのキャラクターには違いないんですが、もしこの右のキャラクターがわかる方いらっしゃったらコメントで教えていただけると嬉しいです。はい、そしてカフェの後にお土産コーナーに来ました。お土産コーナーカフェより大きいです。面積広いです。新旧いろんなグッズがあります。ここはモンスターハンターダブルクロス、つまり新しいグッズのカプコンカフェ限定品コーナーです。なんとババコンガの香水とかもあるんですよ。どんな匂いがするんですかね。そしてちょっと笑ったのがこれ。リオレウスをモチーフにしたゴルフバッグですね。これね、7万するんですよ。ゴルフバッグにしたらそんなに高くないけど、やっぱりね、売れ行きはそこまで良くないみたいね。こんなポップがありました。まもなく来てから1年が経とうとしています。カプコン全力の空回り。いや、ほんといい素材を使ってるし、細部もこだわってるし、かっこいいからお願い買って。やっぱりダメだったよ、アイポップ戦士。次世代ポップ担当頑張って。いな、お客様頑張って。笑ったな、今笑ったな。ツイッターで拡散希望、 RT いいねされてフォロワー稼ごうぜ。これはひどい。さらにポップ担当が辞めるのが早いか、7万のこれが売れるのが早いか、うらファイ。ということで、こんな素晴らしいね、ポップで熱心に営業してて感動しました。なので私は買いました。はい、こちらアイルーパーカー残り1点購入してしまいました。7万は私は出せないかな。誰かゴルフやってる方よかったら買いに行ってあげてください。またカプコンカフェの詳細は概要欄に URL、 公式サイトの URL 置いておきますので、そちらからご確認をして、行ける人はぜひぜひ行ってみてください。
ということで今回は以上です。最後までご視聴誠にありがとうございます。励みになりますのでチャンネル登録を、チャンネル登録をお済みの方は高評価ボタンのポチをよろしくお願いします。またね。